と一発、毎日が冗談じゃねえ。始まりました。8月26日水曜日です。おはようございます。今日はですね、ユニクロで売ってるエアリズムマスクというのをですね、使って、やっていこうと思ったんですけど、まあ無理だね。なんで撮ります。だけどこれね、多分今までつけてきたマスク史上一番使い勝手がいいんじゃないかなと思います。3つで980円、うん、なかなか調子いいんで、もう今だったら買えるんじゃないかな、並ばなくても。なんでまあ買える方は買った方がいいかもしれない。洗いながら使えるし、もうまあまあ肌触り感がやっぱエアリズムって書いてあるだけあって、やってくれてる、うん、これはかなりストレス軽減するんじゃないですかね。っていうことで今日は何しよっか、何する、あ、そう、携帯の結末、うん、何日か前に多分 Apple Care とかなんかいろいろ話してると思うんだけど、やっとね決着つきました。昨日錦糸町にあるねスマホスピタルっていうお店があって、そこで19,800円で、直してもらいました。お疲れでした。普通に直せば33,440円、うん、だけど結局それだけ払うと、やっぱりアップルっていうのはもうそれぐらいな高額な修理だったらもう新品渡してくるそうです。その昨日行った携帯修理屋さんの人は元アップルで働いてたらしくて、まあいろいろ俺がアップルに対して思った不満なんかも、はあ、はあははあ、それは無理ですよと、うんうん、お前が悪いっていうのはね、教えてくれて、すげえ分かりやすく説明してくれました。まあやっぱ自分で壊したものに関してはお金は払わないといけないよっていうことがしっかり分かったんで、本当にアップルの林くん、すいませんでした。アップルのっていうか、アップルに雇われてるコールセンターの林くん、すいませんでした。あんなね、2日間ね、5時間とか喋ったりして、携帯直せよなんて言っちゃって、バカかっつって、すいませんでした。結局だけど、まあ、一応2万円で直ったから、1万4000円ぐらい、まあ、お得だったのかなって思うやつもいるし、いや、1万4000円ぐらいだったら、丸々交換した新品をもらった方がいいんじゃ、良かったんじゃないっていう意見もあるけど、まあなんかの出会いなんで、この俺の携帯と出会ったのも、まあちょっともうちょっと付き合っていきたいなと思ってる感じです。まあよかったよ。これはだから6プラスで撮ってるんだけど、この動画が多分最後になると思う。またそしたらこいつはまた眠ってもらって、また新しいねiPhone SE で撮ってくんで、楽しみに待ってください。あと一昨日ぐらいか、谷中にある、ノーブルテイラーコーヒー、うん、制服屋さん、学生服屋さんがさ、コーヒー屋やってんて、いやあんな制服屋さんは見たことないな、うん、もうなんだろうな、もうサーフショップだね、言っちゃえば。サーフショップで売ってるのはコーヒーで、奇跡的に制服も売ってる、うん、学校の指定校の制服を売ってる。だけどあれはもう、おー、すごいよな。なんかね、このすごいは言ってほしい、みんなにぜひ。すごい 10坪ぐらい、まあ家でやってんねん、実家でやってんねん。実家の1階を改造して制服屋さんをやりつつなんだけど、コーヒー屋さんにしちゃったっていう奇跡のね、雄大くんっていう子がやってるお店があるんで、ぜひちょっとチェキってください。そこのコーヒー美味しいっすね。うん、だけど安いんだよな、安すぎなんだよな、500円。うん、あれ500円で100杯売ったら5万、うん、100杯ね。あそこで100杯売るの相当大変だと思う。うん、5万売るの大変だよな。だけど800円にしたら、1杯800円にしたら 62.5 杯、
62.5 杯なら売れんじゃねえの、800円にして。で、その価格ってさ、いきなり300円上げたって何もやること変わらないのに、工程変わらないのに、いきなり300円値上がりしたら、オープンして1週間しか経ってないのにビビっちゃうよね。だから何かをつけなきゃいけないんだよね、価値を。で、思ったんだけど、そのオーナーの雄大くんはコマンダンテっていうさ、こうやってさ、入れ物があって、こうやってコーヒーの豆を入れて、それをこうやってこういうのでグーってやると均一の形になって、で、それをこうやってお湯入れてこうやってドリップするとコーヒーができるっていう、あれあるじゃん。あれを使ってもうみんなに作らしちゃった方がいいんじゃないの、一杯一杯ずつ、自分の一杯を作らしといて、これゴリゴリ80回回さないとダメなんでしょ。じゃあ80回回させちゃえばいいんじゃないの、800円払わして80回回させて、で、作ったコーヒー美味しいですよね、どうですか、でいいんじゃないの。100杯売るの辛いから5万儲けるのにね、だったら 62.5 杯800円、やらしといて、作らしといて、で、最後写真撮らせるんだよ、私が作ったコーヒーっつって、それでいいじゃん。そしたらいいんじゃねえの。あのね、ちょっとそこのお店特殊でトイレがないんですよ、だからトイレがないってなって2杯飲ますのとか案外難くない？ 2 杯飲ましといてトイレないですとか、他の店行けってなっちゃうとちょっと辛いじゃん。だから2杯飲ませるの案外それもむずいミッションになってくるから、1杯の価値観を上げるっていうところで言うと、まああの例の機械、コマンダンテちゃん、あの青のな、すごいいい色のな、あれでやった方がいいんじゃないかな、エンターテインメントできんじゃない、あれ、ああいう、なんだろうね、とんかつ屋とかでもごまするの楽しいとか思う時あるからね、やりたいんだよ、みんなお店の中に入りたいみたいなあるじゃん、だからそういうのやった方がいいと思うな。そうだね、あとね、まあ毎日本気でバシバシね、人と付き合っていくと、いろいろな紹介されることがあって、で、その出会う人もやっぱいかついんだよね。それで、まあ今日紹介したいのはですね、これから9月になったらね、店をオープンさせるんですよね。で、場所は元八幡、俺の地元だね、南口、みんな近寄ってきた？行くぜ。南口にとんかつ屋さんができます。お店の名前はバンブー、はい、今現在、フランス料理屋さんですね、超一流店なんだよね、フランス語でよだれって意味のお店なんだけど、ちょっと忘れちゃった。まあそこでさ、シェフしてる人が、まあ料理長でレベルとかそういうので言ったら副料理長まで行ってる人、素晴らしいです。サクちゃんがとんかつで勝負すると、フランス料理やってた人が10年も20年もとんかつで勝負するっていう話、やっぱ何なんだろうね、フランス料理ってやっぱ前菜からっつってさ、魚っつってお肉っつって最後何っつってスープとか、なんか長いじゃん、一発でビシッと決めたいんだって。それでフランス料理とかっていうのは棒っていうか刺したりして肉の柔らかさを調べたりするとか、あと手だね、手でツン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 で、もうこの指先で中の柔らかさと中の色とかまで分かる、そうやって研ぎ澄ます人たちだ。だけどとんかつツンツンできないですから、油の中入れたら手死んじゃうから、やっぴーよ、それは無理なんで、それだしツンツン、あと棒とかね、棒とかもないです、もう一発勝負なんですよ、後藤一発だから一発なんです。とんかつはもう柵、もうこの包丁バツン入れるまで分かんないから中の状態、それはもう経験でしかない、経験でしか中は見えない、もうほんと本気の試合の数だけ、中見える透明メガネスケスケで見えちゃうんだけど、そうじゃないと無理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 。だからだけどそのフランス料理やってた人がその一発勝負に出ると、9月に南口、今だったらメガドンキの横の筋なんだけどね、ちょっとマニアックだけど、まあ
行くんじゃん。やばいんじゃないの。いきなりバチン行くと思うよ。うん。フランス料理シェフがやる。当然だけど、多分店の内装とかもすごいしっかりやってくると思う。もうそれ楽しみじゃない。本当に今こんな時期だけど、続々とおやるぜみたいな感じでやってくれる人が周りにいっぱいいるんだっていうのがね、すっげえ嬉しい。で、その人、サクちゃんも、フランス料理やってたサクちゃんもとんかつで勝負するっていう、この何この巡り合わせみたいな。だからもうほんと多分サクちゃんもう9月からバーコーン行くと思うから、そしたらね、ほんと近くにね、とんかつ屋俺も作ろうと思いますお客さん分けてっつって、作ろうと思ってるんで、モテアタもこれから激アツになってくるんで、モテアタで商売してる人たち、俺たち行って街ぶち上げっから待っててください。強盗一発、毎日が冗談じゃねえ。ガッガー。